そう。何するの？シアタードーナツは初めて何年くらいですか？2015年にオープンしたので、そうですね、もう今丸5年、6年目に突入しましたね。はい、ね、またその新コロナとかがあって、まあ、ちょっと映画館はやってないんですか？今ちょっとお休みですけど、まあ、8月の頭ぐらいからは上映再開しようかなと思ってます。カフェは営業してる？カフェやってる。だから今売るのがなくてね、ドーナツ以外に本当はだから映画がメインなんだけど、はい、そうです、ね、今ちょっといろいろメンテナンスとかしているので、なかなか、まあ、映画は今上映できてないですけども、最近は配信で、はい、映画心躍るっていう作品の、はい、有料配信サービス、あれはもう全世界に配信しているので、もう英語字幕版をつけて、じゃあ世界の一覧中見れます、見れます。なのでそこから今なかなかね、旅行なんかもできないっていうような状況 の方もたくさんいると思うので、そういう人たちにはちょっと楽しんでもらえるかなっていう感じですね。あとはね、 T シャツとかグッズを作りました。あ、はい、ありましたね、置いてましたね。で、もう間もなく売れ切れる可能性があるので、今後なんかクラウドファンディングとかなんかいろいろやっていく？クラウドファンディングは今のところ予定してなくてですね、いよいよ必要だなっていう時は、はい、そのカードは今切らない、うん今みんな大変だから。そうですね、うん、だから今できることをどうしようかっていうのは、いろいろアイデアを考えて、まあ、無観客のトークライブをやったりとか、はい、そういうのもできますし、映画を発信する、届けるっていうことは止めてないので、まあまあちょっと我慢ですけれども、どうにか頑張ります。映画のチョイスとかのこだわりとかはありますか？ありますね、やっぱり見てくれるお客さんがためになったとか、まあ、今見ておいてよかったなとか、そういうふうなテーマを選んで上映するので、シアタードーナツで上映している映画はこう思ってもらいたいですね。例えば、あ、宮島真一はシアタードーナツでこの映画を届けてるってことは 何か言いたいことがあるんだなと思っていただきたいし、基本的には県民全員に見てほしいと思って僕は映画を選んでますから、みんなに見てほしいっていうのはあります。なので例えば生活の中で取り入れられるような生と死の問題だとか、社会的な問題だとか、福祉医療とか、そういうところにも関わってたり、あと沖縄の歴史とか、例えば亀次郎さんの映画なんかも長くやるし、知っといて見ておいてよかったなっていうようなテーマを意識的に選んでます。映画って一つの出会いですもんね。うん、そうですね、それはだいぶ意識してます。じゃあ今後 その展望とかはどうなりますか？いや、もうこのまま頑張って、目標としては僕、沖縄県民の皆さんが月に一度はシアタードーナツに限らず他の映画館も、ね、含めて月に1回は映画館で映画を見るっていうライフスタイルを持ってほしいなっていうのはずっと言ってることなので、目標、展望、野望っていうのはとにかく一人でも多くの県民の皆さんが、国民の皆さんが映画を見る、映画館で見るっていうような、時間をね、楽しんでほしいなと。だから今そのネット配信とか、うん、なんか家のテレビで見れるって映画ってすごく多くなってますから、はいはい、それでもやっぱり映画館で見る意義っていうのが、やっぱりそういうところを知ってもらいたい、うん、やっぱりそっちの方がロマンチックだと思いますよ。一つの旅になると思うので、映画館に足を運ぶっていうのは、例えば明日はじゃあ何時に起きて、何時のバスに乗って、何時に車に乗って、何を着て、誰と待ち合わせして映画を見た後食事に行くとか、もう一つの旅になると思うし、ただ映画を映画館で見るっていうことで起こり得る、僕は偶然とか奇跡みたいなことってあると思うし、見終わった後映画館から引っ張ってきた余韻っていうのは、帰り道の景色を
多分今まで見てた景色とは違って見えるはずなんです。うん、なのでそういうのもひっくるめて映画館で特定多数の人たちと映画を共有するっていう、他人と共有する空間時間っていうのはもう体験なので、あの残ると思うんですよね。あの映画あそこで見たな、あの時こんなだったかなっていう旅と思い出と相まって、なおかつ映画館で見た時間っていうのは自分と自分のことを見つめ直す時間にはなると思う。映画をちゃんと受け止められますよね。じゃあすごいあれですね、宮島さんはその真摯に映画と向き合ってて、これが僕の訴えたいことだみたいな感じの全てがここにある、まあ、全てというとあれですけど、あのそういうあの皆さんの人生の一部になったら嬉しいなって。わかりました。で今日はありがとうございます。ありがとうございます。エセット、うん、飲み物はカフェオ、アイスカフェオラ、やばいぞ、お願いします。捕まったら2時間お話しさせたら、このはい、シロップご利用ですか。じゃあ僕の、はい、じゃあ僕はシナモンパンチ、またシナモン、シナモン大好きです。あ、すいません、僕 T シャツ買っていいですか。あ、はい、ありがとうございます。この色は、このサイズは、サイズ、うん、おー、難しい。T シャツもありがとうね。はい、ありがとうございます。